我々精鋭部隊が姫を邪魔はさせんか。うおエルウィン、いやエオン。レイガルドテ、終わりだ。イネルやるな。突撃するぞ。突撃だ。これに耐えられるか。我が敵を撃て。
我々とあなた、しかしだからこそ、そして私はその理想のためにどうしてもう血で血を洗う。さあ大地の牙よ、食らいつくせ。大切なのはさすがだ。灼熱の炎で全てを飲み込め。世の中まだまだ知らない